はい、それでは本日もこちらのゲームを遊んでいきたいと思います。まずはログイン補正だけいただきましたので、次はこちらですね。3日目、召喚チケット10枚ですね。あとで一度引きますので、今日の3日目のミッションは解放されてますので、受けてるやつをとりあえず受け取りたいと思います。これを受け取るとポセイドンさんのかけらがもらえるので、突破できる感じです。あれですかね、ここの亀もね、あるみたいですね。これで20枚ゲットできましたので、一旦突破したいと思います。超越の方ですね。超越、あと10個あったら SS、 あ、攻撃力、防御力、HP 上昇、ステータス上昇、見た目がちょっと変えれたので変えれました。どこでか、スキンがどこかにあったんですね。で、次がガイア保全協定、これはログインですかね。はい、次に任務はデイリーですね。デイリーとビークリー、ギルド、ギルドのクエストがあります、はい、ロックインすると、はい、で次がギルド補給、一応ギルドの方を申請リストはあります。申請オプションは審査なしにして変更しました。次にショップは、毎日デイリー冷却剤がいただきますね。はい、それでは一旦ガチャに行きましょうかね。検索、これが46枚ありますので、46連ガチャをいきたいと、40連ガチャですね、いきたいと思います。まず10連いきます。さあ、何が来るか。これは金を狙ったとして、とつれるんで、キャラクターが出てほしいところですね。この辺はよく見えますね。誰だ？お、いいですね。ベルダニーさんめっちゃ欲しいですね、いっぱい。あ、ソベクさんかな、ね、それではもう10連いきたいと思います。ほい、ベルダニーさん欲しいですね。とりあえずベルダニーさんをこうめちゃくちゃとつりたいです。レビアタンさん、レビアタンさんはまだ使ったことないですけど、ね、誰、シュウさん、シュウさんはまだ使ったことないです。くぅ、来ない。いや、ベルダニーさん欲しいですけど、あとじゃあ次の順行きます。ベルダニーさん来い、ベルダニーさん来てくれたら、誰だ？お、レビアルさんは、うわー、ベルダニーさん来ない。もう10年いきますね。さあ来い、ベルダンティさん欲しいんですよ。ベルダンティさんが欲しいんですよ。来るか、来るか、来るか。いや、ここなさそうだ。え、お、いいですね。終わりか。という感じです。ということはですね、一旦突入しましょうか。
スケジュール聞いた特徴がルームレートのレベルプラス10。なるほど。あとは、はい、まずは一歩、今後も精進する。おお、 SS になります。いいですね。ソベックさんはポチッときますか。あとは、あ、レビアとかが結構出ましたもんね。36個あります。すごい。とりあえず S になります。これで強くなれるの。と、こっちですね。どんなに小さな成長でも、シュウさんも S になります。6000あるので、どっちを引きましょうかね。ガチャの方、つくよみさん見た目はめっちゃ好きなんですが、とつらせることを考えると普通に、まあ、でもアスカさんはどっちでも出るんですかね。確か、こっちがすでに30で回しておりますので、でもティールさん引いてるんですよね。ってことはあれかな。どうしましょうかね。欲しいような、引かない方がいいような、どっちがいいんでしょう。ない、あ、任務が何か達成。あ、いいな、ステージ。お、これは貝ですね。3つ貝か。あ、でもあれ、高っ。高いですね、だいぶ。ここ、ベルダニーさん。めちゃうわ。ヘラ。ヘラさん誰でしょう。でも可愛いんで買ってきます。DS クリスタル。うん、コンデンセート。ああ、限界高い。8000。高いっすよ。うんうん。2位の物質収集。ああ。一旦、あれですね。これ、いっときますか。だいぶ、少ないですね。ちょっと緊張するけど、頑張るよ。それ。はい。全然クリアできませんね。完全勝利。私の活躍どうだった？うん。これで7000ぐらいもありますね。今から2回クリアしたことなんですね。なるほど。刻印ステージ。あ、刻印、そう、刻印が欲しいんですよ。あのキャラクターが今ですね。こんな感じで刻印集めておりまして、まあ、レベルは上げてないんですけど、一旦4、このここですか、こことここの4が欲しい感じですかね。とりあえず4が揃ったら強化しようかなと思っています。うん、ってことは、
はい、一旦、これに急激に決めようと思った。これに。回収するのは、こちら。2倍できますよ。ちょっと緊張するけど、頑張るよ。4が3つ出ましたね。と見てみましょう。よろしくね。ここは出ましたかね。セットこれ。お、来ましたね。よしよし。ってことはこれレベル上げていいです。これをロックしまして、あとはもうじゃあこのロックしますか。 OK、 でこれをロックします。これもここは素材が足りないですね。で、こっちのキャラクターも右上か、あ、違います、左下は右も持ってますね。右下、これはもう6つだって。なるほど。あとはダブリか。ダブリみたいですね。OK。となると次は、まあ、ここを狙いに行くか。あれ、なんか交換できたんですね。YouTube。ガイダンスは。研修さんは。
素訓練を5種類プラス。極限チーストレッキ1回プラス。これか。ああ、おう、ちょうどいいですね。これ欲しかったですね。回あれもいくら1回いいか。次の内容も行った方がいいですね。ちょっと緊張するけど、頑張るよ。それほら。ないでいくわ。すごい柔らかいです。これやばくなって。レベル上がりました。お、いいですね。スタミナ回復します。よしよし。これで2日目も終了ですかね。あと2個クリアしたら。なるほど。基本クリアじゃないですか。ああ、あ、これの感じでやってみますか。ちょっと緊張するけど、頑張るよ。敵出現だよ。みんな慎重に行こう。順調だね。一旦チュートリアルの赤みを押さないといけないです。最大ブレードインパクト回復させてもらいますね。リンドに入ってきて、はい。あ、でもすごい。完全勝利。私の活躍どうだった？うんうん。ちょっと緊張するけど、頑張るよ。動きを全部見えてるよ。それ、この調子。目標ロックオンできます。はい、おしまい。はい。完全勝利。私の活躍どうだった？うんうん。まあ、これで25ずつ前です。受け身。受け身。ちょっと緊張するけど、頑張るよ。受け身。切れ込み先の発射機器の受け身です。なるほど、回避エージを使ってます。なるほど。プラテン途中に回避ボタンを押したら、あの回避できると、まあちょっと消費をしますよって感じらしいですね。モニファイドも味方の奥義、連携奥義、ホールドサイメイ。なるほど。ちょっと緊張するけど。フルテスモディファイアレートがたまり、最大のモディファイアモードが増えています。モディファイトレード高い、モディファイトレードって感じですか。なるほど。攻略のホストもモディファイトレードは時間経過で終了します。最大のモディファイトレードが発動します。ああ、なるほど、そういうことだね。
ちょっと緊張するけど、モディファイアレートため、どっちがいいんですかね。大きいで自己権で回復。一応、俺は特殊な条件を満たす大きいで自己権で回復。そうですね。エルは軸映像を発射することで大きい時間かかる。あ、そうなるほどな。攻撃しようとはチーム全体が無敵状態になることか。うん、なるほど。肩の部分も突然に起きましょう。ちょっと緊張するけど頑張るよ。チームと一緒に戦術的は無駄に攻撃を寄せできる。私を阻む無礼者は一瞬で灰にしてあげる。チームとの一方タップして味方の動きを通す。この炎からは逃れられないわ。また C の大きい色を追加で、さらに重点を使う。まあ今はあれですけど、3人組使ってるんで、誰をしても連携奥義発動してますね、これ。ちょっと緊張するけど、頑張るよ。連携奥義を発動できる。連携からのモリファイル全員と奥義を使われたら、たまると奥義を使う。敵出現だよ、みんな。し、おしりちゃん、一緒に。はい、ベラお姉さん、これで最後だ。最後だ。連携探せ、モリファイル全員と奥義を使って勝利する。どうだった？オードスワイミキ。訓練の成果を見せてあげる。それだけに高再効果ってその的な効果数。殺さないというのは最大のためか、その時は一体が全ての行動効果を持っている。どういうことやね。一体全ての行動した。おいおい、まさかこの程度か。レビアタさんは使ったことないんで、軽くのはちょっとゆっくりですよ。因果観測なるほど、探索中でした。デイリーはどのぐらい受け取りますか。冷却剤に石が40個あるんで、あのスキル強化するやつですね。悪夢再臨。あ、これも達成してます。はい、それでは本日はこの辺で終了したいと思います。ご視聴ありがとうございました。